はいどうもこんにちは、サンです。今回なんですけどもリアタイ動画になるんですが、2022年のプロ野球も開幕したということで、自分も今シーズンのリアタイの開幕をしたいと思います。ランクもリセットされてゴールドランクになったんですが、階級もリセットされて常任からまた始まりますので、新しい気持ちで頑張っていきたいと思います。ただゴールドランクの試合をするのもなんなんだと思ったので、ゴールドランク内でプラチナに上がるまでおかわり弾を目指していきたいと思います。まだ動画で1回も決めたことがないので、そろそろ決めたいです。打順の方は久々におかわりくんを1番に置きます。そしておかわり3兄弟である山川さんと渡辺健人くんにもお越しいただいております。ぜひおかわりを達成してほしいと兄弟のお二方も応援に駆けつけてくれました。というか一緒に打順組んでもらいます。この3人を上位で並べるのは、あのおかわり3兄弟の動画以来になりますね。もし応援に駆けつけた2人がおかわり団なんて決めてしまったら、ちょっと価値はないんですけどね、おかわりくんの。今回は区切りをつけてゴールドランク1、ゴールドランク2の中で目指していきたいと思います。こういう企画もライブでやれればいいんでしょうけど、まだ準備ができてませんので動画内でやっていきたいと思います。もしライブができるようになったら見に来てくれたらと思います。代わり団を決めれるように頑張っていきたいと思います。では行きましょう。いや後方か、天候が良かったな。これ多分2回回ってこないですよね。本当にただのリアタイ動画で終わる可能性もあるので、この企画は、まあ、そうなったらそうなったで開幕動画として出していこうかな。よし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 、ナイス。あーやっと主役の出番ですね。まずは追いつくためにもこの先頭バッターを出していきたいところです。新シーズンということで、ね、応援歌も一新しました。あーボール、うわ、ちなみにこの3人の応援歌にはある共通点があります。その共通点とは一体何でしょう。よし、おー、ナイバッチ同点ツーラン。わー、三男坊やってくれんね。いや、オッケー、4番いいじゃん、いい仕事してるよ。ヒットでランナーを一塁に置いています。あー、やばい、取った。一塁とわずかに外れてボール。オッケー、ナイバッチ秋山さん。うわ、早速強い人来るな。また高校か。いやー、なんとか1点に抑えれました。吉野部さんの新シリーズめちゃめちゃ強くなってるからな。フォーク追加されてましたもんね。いやおかわりくんで打たないと、もうこの2人が打ってんね。応援しに来たのかね、君たちが主役を奪いに来たのか分かんないぞ。いやーナイバッチ、応援しに来てくれた2人動画なってんじゃないか。あー、これはボールか。このカーブがね、新シリーズでは A になってたんで、めちゃめちゃ強い山本由伸さん。よし、いやね、オッチさすが広角。 OK、 今回はベンチのカブレラ一発でコールだぞ。よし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 、甘く来たら行きますよ。 OK、いやー、代打カブラはね、脅威の何者でもないね。すげえわ。またユニフォーム買い直された。統一にしちゃった。いやー、今フォークじゃないの。ちょっとまずヒットとか、おかりくん。ヒットってね、気持ち楽にせんとね。うわ、やっとわかった。
そしてやっとヒット1本打てた。これをね次につなげるか、次につなげないとね。しゃーしゃ、おっしゃー来た先行。やっとヒット1本打てたから、そろそろ実力発揮してくれるでしょう。吉野部さんが低めでしっかり投げることができるんでしょうか。よし、チャンスチャンス、この試合チャンス、やっと出た。ママさんと、あやばい、なんか緊張してる俺。しっかりママさんといけないという、なんか緊張感が体の中を、あ周りを、あ全部だ、やばいやばいやばい、よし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 、なるほど。さあバッターは、ね、いいよ、先行は取れてるよ。うわちょっとあんなに緊張した試合初めてでした。動画編集でちょっとね10分休憩してきたんで。ヤクルト純正かな、意外とホームランボールだったけど、まっすぐ B か。それでまっすぐがね速い、 S に見える。よっしゃー、いやーちょっとねケント君すげえぞ。 OK、おかわり君が打たなかったら兄弟が代わりに打ってあげるみたいなね、いい兄弟関係なんじゃない。ここはちょっとケント君でおかわり狙ってみようかな。3番だからな、もっと打たんと。あー詰まったわ、こら。オッケー、秋山さんはねすごいな。おおいいよ、ここでチャンスメイクを発揮する源田さん。いやーさすがのチャンスメイクだわ。ケント君でおかわりいけるか。スワレスさんだ、え、なんだっけこれ、え、通信もあんじゃん。あっ帰ろ帰ろ、お、よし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 、来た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 、決めてくれおかわり。賛成の、よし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 、いやそう簡単にはいかんか。それでもねケント君ね調子いいな。先行、いやいい先行取れてる。岩田さんだってことは阪神純正じゃない。うわお次は阪神純正さん。岩田さんはムービングだよね、放り込んでくれ。うわうわ、なかなかやっぱりねおかわり弾はうまくいかないですね。打ったと思えば回せなかったりってなかなかちぐはぐな、まあ、でも3球台結構打ててたのが収穫かなと思いますね。いやーセンター打ちゃった。 OK、 おかわり弾はねぜひ達成したい。いやーないボト、ちゃっかり最終戦負けそう。チェイ、よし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 、久々の稼働さん、
うわ、行ってよかったね。藤川さんじゃない？こっち？まさかのそっち。決めちゃえ。あ、ツーシームあるんだ。イエー！次のおかわり弾に向けての一発ですね。最高な一発でしたから。